ナナのおばあちゃんは物覚えが悪い。僕がもう食べたことを忘れて、まだどっさり盛り付けちゃうんだ。正直もう食べきれないから、お裾分けを試みた野良犬に一匹、通りすがりの鶏にパラッと一握り。通りかかった子供を見上げて、ちょっといい？とまで聞いちゃった。その子は驚いて瞬きし、顔をあからめながらうなずいた。でも食べ終わると同時に、その場で倒れちゃった。僕は凍りついて、すぐに助けを呼ぼうとした。その時、光る文字が現れた。うわ、誰が思った？おばあちゃんの伝説のエッグチャーハン一皿の威力。なんと幼き主人公を炭水化物コマに直送しちゃった。ほんとね、初めての失神が上すぎじゃなくて満腹すぎで起こるとは本人も予想外だったろうね。わら賞。1。僕は10歳だった。両親は共に多忙なキャリアウーマンで、田舎に住むナナの家に預けることにした。中西部の小さな長女のことだ。ナナが僕の面倒を見るはずだった。ナナは最高だった。優しくて、親切で、愛情深い。いつも僕のことを心配してくれた。ただ一つ欠点があって、年を取るにつれて記憶がどんどん悪くなっちゃうんだ。いつも僕が食べたことを忘れてしまう。ナナのじっくり煮込んだスペアリブと麺を山盛り食べ終わったばかりなのに、次の瞬間には忘れちゃって、あの有名なエッグチャーハンをどっさり作ってくれる。手に持った黄金色に輝く香ばしいご飯の山を見つめた。ふわふわの卵が3、4個も混ざっている。僕はただため息をついた。これがナナの純粋な愛情だってわかってる。でも、愛されすぎるのは甘やかされるだけじゃなくて、ぽっちゃりしちゃう原因にもなるんだ。信じられないほどぽっちゃりした自分の方を手で包み、思わずうめいた。ナナは僕の内なる葛藤に気づかなかった。にっこり笑って言った。スカイラー、坊や、ナナはこれから庭に行くからね。いい子にしてるんだよ。帰りにデザートに甘いラズベリーを積んでくるから。頭をポンポンと軽く叩くと、シャベルを持って出て行った。僕は玄関の段に座り、重たいお椀を抱えていた。もう一口も食べられないけど、ナナの家で食べ物を無駄にするのは罪だった。目が通りすがりの野良犬、ビッグイエローに止まった。空の金属の皿にたっぷり2さじ盛り付けた。ビッグイエローは全部食べると、その場でぐったり伸びて満足そうに昼寝を始めた。ダメだ。次は通りすがりの面取りを見た。でも鶏の食欲はさらに小さく、ほんの一口つついただけで、キャーッと鳴いて逃げ出し、ご飯の山はほとんど手つかずだった。途方に暮れた。目が埃っぽい道を歩く少年に向かった。僕より一つか二つ年上に見えた。色あせて擦り切れた T シャツを着て、まっすぐ前を見て歩き、気づかれずに通り過ぎようとしているのが明らかだった。お椀を掲げて呼びかけた。ねえ、ちょっとどう？少年はゆっくり振り向き、ためらいがちに自分を指さした。僕？力強くうなずいた。うん。くん。僕の自信に満ちた都会っ子の口調を聞いて、彼の目の中の曇りが一瞬で晴れた。でもまだ恥ずかしがっていた。その場に根を生やしたように立ち、もじもじしていた。僕はイライラした。彼の手をつかみ、玄関脇の小さな滑らかな石のベンチに引っ張り下ろし、重たいお椀を彼の膝の上に置いた。早く食べて。冷めるとエッグチャーハンの味が落ちちゃうから。ひそひそ声で付け加えた。言っちゃうけど、うちのナナのエッグチャーハンは世界一だよ。本当にすごいんだから。彼は半信半疑で僕を見た。それからスプーンを取り、少し味見した。それから大きく一口。それから夢中で食べ始め、まるで何日も食べてなかったみたいにガツガツ食べた。彼があんなに貪るように食べるのを見て、深い満足感が押し寄せた。
ふう。無駄にならなくてよかった。座って彼が最後の一粒までかき集めるのを見ていた。ちょうど味はどうか聞こうとしたところだった。でも次の瞬間、彼の体がぐったりし、横に倒れ、地面に滑り落ちた。僕は口をポカンと開けた。え？アレルギー？卵エッグチャーハンアレルギー？そんなの聞いたことない。怖くなって畑にナナを探しに行こうとしたとき、目の前に鮮やかで輝く文字の滝が炸裂した。うわ、誰が思った？おばあちゃんの伝説のエッグチャーハン一皿の威力。なんと幼き主人公を炭水化物コマに直送しちゃった。ほんとね、初めての失神が上すぎじゃなくて満腹すぎで起こるとは本人も予想外だったろうね。わらしょう。笑いすぎ、青春っていいね。どこでも寝ちゃうんだから。賑やかな文字の壁をざっと見たけど、頭に残ったのは2語だけだった炭水化物コマ。よし。緊急事態じゃないな。ふう。でもあそこで寝かせておくわけにはいかない。ナナはいつもへそを冷やしちゃいけないって言ってた。家の中に走り込み、小さな足を必死に動かしてリビングから小さな編み込みの毛布を取ってきた。ちょうど彼にかけようとしたとき、彼が動いた。少年は細目を開け、混乱したぼんやりした目で僕を見上げた。手を伸ばして僕の手を握った。